ゆっくりドラム講座、13インチのスネア。生徒さんの実力に応じた譜面作成、マルチアングルのドラム演奏動画作成、24時間フルサポート、初心者からゴドリック、グリフィンドールまで歓迎しているでおなじみの、ドラム教室スクルド講師の例です。突然ですが、パン屋になったらどんなパンを店先に並べますか？アンパン、カレーパン、クリームパン。もはや定番のパンって決まってます。サバサンドとか珍しいのを並べるのは売れるかどうかもわからないし、そもそもどうすれば美味しく作れるかわからないし、サバなんて傷みやすい魚を仕入れてそれを毎日たくさん作って店に並べる、リスクがありすぎるのでサバサンドみたいな珍しいパンを店先に並べるのは勇気がいりますね。ドラムのスネアも一緒です。定番の素材、定番の口径、定番の深さ、定番の色、はっきり言って定番、良い音が鳴るスネアの仕様なんてもはや決まってると言ってもいいですね。なので新製品のスネアが出ても過去にあったスネアの見た目がちょっと変わったくらい、変なの作って、売れなかったっていうと会社としては大打撃だし、そもそも変な音がする変なスネアを出すわけいかないので開発にもお金は分社化かかります。さっきパン屋で言ったように普通ならサバサンドみたいな面倒そうなのは作りません。ところが、ゴリラが叩いても壊れない丈夫なドラムを作る玉は違います。変なスネアをゴリゴリ作ります。最近出た新商品はフロアタムみたいなスネアで口径は 14×10 インチ。もはやインパクトはサバサンド以上。というわけでこれは、よくわからないけど欲しい。と思うスネアは最近では玉が多いですね。今日紹介いたしますのは、玉のスネア。その名も素敵、G メイプル。木製のスネアで木の種類はメイプル。買えで、わかりやすく言うともみじですね。スネアの素材としては定番です。そして外側にタモ。タモって木は私もよく知りません。スネアに使われてるのもこのスネア以外では聞いたことありません。調べたところによると、木目が美しい木だそうです。確かにこう、今までのスネアでは見たことないご覧の通り変わった木目で特別感がありますね。楽器は見た目が大事ですからね。見た目が綺麗だと演奏も綺麗に聞こえます。木製のスネアにはプライスっていうのがあります。要は何枚の板でできているかってことです。6プライって言われたら6枚の板を重ね合わせて作ったスネアです。今回のスネアは13プライ。普通は6プライなので約2倍。ここに玉のこだわりを感じます。口径がちょっと特殊で 13×7 インチ。普通、スネアは14インチなので一回り小さいですね。深さも、普通、深めのスネアというと 6.5 インチですが、これは7インチなので普通と比べるとちょっと深い。ところどころ、おや？っていう感じで普通でないですね。むちゃくちゃ特殊な仕様のスネアってわけじゃありませんが定番かというとちょっと違うっていうのが心惹かれるポイントです。ごたくは良いから音を聞かせろ。ごもっともですね。まずは普通のチューニング、叩きます。次は、ハイピッチ。次は、ローピッチ。13インチのスネアの特徴、良いところとしては使うだけで個性的な音がする、です。たった1インチ、2.54 センチ口径が小さくなっただけで音が変わります。みんな使うのは14インチのスネアなので使うだけで個性的、口径が小さくなるとより音が高くなります。タムを思い浮かべてもらうと話が早いです。小さいタムほど音程が高いのが得意ですね。13インチという小さい口径を活かしてハイピッチもいいですが、ダッスダスのローピッチもまた捨てがたい。まとめると素晴らしいスネアということです。弱点というと、13インチだとドラムのヘッドを手に入れるのがちょっと苦労するし、スナッピーもあんまり種類がありません。口径が小さくなると音量が減るって心配の底のあなた。それは安心してください。十分なパワーがあります。それにマイキーこと、マイクポートノイは12インチのスネアでメタルやってます。13インチのスネアは一回り小さいのでセッティングの自由度がちょっと上がるので便利です。小さい分、ツインペダル使うときに足を開く幅も小さくて済みます。個人的には 13×7 って口径はなんかこうクロートっぽくて好きですね。よくわからないけどこだわりを感じます。より一層ドラムについて知りたい方はドラム教室スクルドまでぜひどうぞ。ツイッターのフォローもぜひどうぞ。せっかくなので高評価ボタンも一押しよろしくお願いいたします。ドラム講座は他にもたくさんあるのでぜひどうぞ。再生リストは説明欄にまとめました。毎日動画投稿しているのでチャンネル登録忘れずに、今すぐチャンネル登録ボタンを押しましょう。あなたの一押しが私の希望になります。
それではいつもの言葉でお別れです。ね、簡単でしょう。簡単でしょう。簡単でしょう。